どっちが僕は取れる？あの変わらへん。何が？おもちゃ。おもちゃはあまりも変わらへん。どっちかというとこの新しい方の方が。ほんま。いいんちゃうかなっていう感じ。あの、ほら、家出してきたことがあったやん。うん。家出っていうか、いいな。なくなっとったな。自分で詰め込んだりとかさ。その時になんか、新しい方になったみたい。あ、そう。うん、めっちゃ何やの削れてるわ。うん、うん、じゃあ、面取りすぎやん。これ、ゆいにあげたら、ゆいにあげたらって遊ぶかな。なんだよ。はい。ほら、これどう？どう見てるんだよ。そんな顔で乗りたいね。冷たいの、もうこれはこれからの季節。そやな、うん、やな。オフ見た、オフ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 やけど顔を上げられへんわ。あ、ちょっとこの右の部で、ほら、危ない危ない。どこ降りんの？床どこ行った？床大丈夫やな。これはい、上が降るからって、別に何もあれやろ、変わるやろ、怒ったりとか、そんなもんね。機嫌はよろしいですね。ちょっとごめん、使って悪いんだけどさ、ちょっと白いの取ってくれへんやな。使って悪いんだけど、こんなに今に汗汗に流れやすいのにさ、うん、見るの私の体にも何もあれもないんだけどさ、強さがね。私の体にも何、私の体にもな、その足に何ついなつい一生懸命やってる成果が現れてる。ああ、ダイエットの成果がないって、はっきり言うかなあ。第一から需要と供給と消費と摂取やと思うので、需要と供給は習わないんだ。なかった。なかったわ。ここすごいな。ちょっと3つ飛ぶで。はい。ごめん、ちょっと飛んだ。お気づきか知らんけどさ。何か。お気づきかどうかは知らんけどさ。うん。邪魔？メガネ新調して。ああ、全然知らんかった。すごいな、掃除っていう感覚はないやろな。うん、見てたらやっぱり毎日なんか仕事の人たちでやるけどな、やっぱり。都会で電車で帰らなあかんかったら臭い人のようなそうなったらあれかな、みんなシャワー、シャワー浴びて、シャワーの人浴びて帰るのかな。っていうか、こんなことしない。
知らへん、知らへん。せやろ。そこ、まずそこや。でも、コツメちゃんとかやったら手伝いもんね。そうやな。入れだけで使える。ちょっとテンション。なんで見てたよね。こうやってこのぐらいにしとかん。こんぐらいにしとかんといかんねやって。高さ固定したいよ。食べたらさ、私に入れていかんまやん。でも食べたらさ、ガビガビになるのか。だからこれぐらいな。あ、ごめん。わざとちゃうよ。一生懸命が行きすぎて。一生懸命が行きすぎて。いや、狭かったね。そうそうそう。アンテナ低いから。出ますよ。はい。もう取りとくよ。あ、出ます。